サンドウィッチマン、伊達美希夫が、早田ひな選手の特攻平和会館行きたい発言の批判意見に、そういう意見はほっとけばいい、と試験、がネットで話題。内容はこちら。サンドウィッチマン、伊達美希夫が、早田ひな選手の発言を称賛しているようです。では、記事の一部を引用し、ご紹介いたします。お笑いコンビ、サンドウィッチマン、伊達美希夫、49が17日、日本放送、サンドウィッチマン、ザラジオショー、サタデーに出演。パリ五輪の卓球女子シングルスで銅メダル、団体で銀メダルを獲得した早田ひな、24の発言に対して試験を述べた。早田は帰国後、都内で会見した際に、アンパンマンミュージアムに行きたいのと、鹿児島、知覧の特攻平和会館に行って、自分が生きているのと卓球ができているのが当たり前じゃないことを感じたい、と話し、この発言が物議を醸している。伊達は、変な風に捉えてる人がいるんでしょ？戦争を美化してるとか。そういうことは全くないって思うわけ。絶対ないんですよ、と断言し、早田の発言を擁護。歴史として勉強して、改めて、戦争ってしちゃダメなんだなと、そういう思いで彼女も言ってるんですよ。変な風に捉えられるとかわいそうだからさ、と話し、理解を示した。そういう意見はほっとけばいい、と励まし、ああいう若い子が、そういうところに行って、考えたい、勉強したいですっていうのは、すごくいい意見だと思った、と早田の考えを称賛した。ゆるパンダは、特攻平和会館行きたい発言の何が問題なのか、未だに理解できません。では次に、ネットユーザーの声の一部を見てみましょう。まずはこちら。人として当たり前のことを言うと論争になること自体おかしなこと。伊達さんの言うようにほっとけばいい。彼女は特攻隊のこと賛美も批判もしてなくて、ただ戦争の悲惨さと平和のありがたさを言っただけ。伊達ちゃんが擁護すると不思議と賛同できるな。やっぱ人徳って大事だな。そういう意見はほっとけばいい。これをこのくらいの好感度がある人が言うのは強い。さすが戦国武将の光栄は違う。さすが伊達政宗公の末裔だ。伊達さんのこと、さらに好きになった。伊達さん、ありがとうございます。次はこちら。批判するのは、特攻平和会館へ行って、展示をよく見てからにしてほしい。決して戦争を賛美するものではなく、むしろ戦争の虚しさ、失われたあまりにも若すぎる戦士の叫びが胸に迫ってくる場所なのだ。お母さん、と叫んで砲弾の雨に突っ込んだ若者の本当の姿が垣間見える。知覧の展示館行ったことありますが、考えさせられることばかりでしたよ。18歳くらいの子が家族に送る手紙とか、号泣してしまいました。伊達さんも言っていたけど、知覧特攻平和会館は、戦争を二度と起こさないように戒めるために、特攻隊の悲惨な作戦を伝えるために作られた施設です。日本人なら、生涯に一度は、鹿児島の知覧の博物館を訪れたらいいと思います。命の尊さと、日本人としての保守精神が感じることができるでしょう。伊達さんの言葉は、響きました。早田さんの発信は、立派なもの。私たち日本人の見本となるもの。批判をしている人は、まず特攻平和会館に出向くべきです。次はこちら。この発言の何が問題なのか未だにわからない。これが日本人の姿、感覚だと思う。批判しているのは日本人じゃない人たち。本当にそう、先人を敬っただけなのに。政治的な意見と捉えて、自分と違う考えを攻撃したいだけ。しかも、反日的な相手なんて無視でいい。本当にその通り。アホな奴らの言うことなんかほっとけばいい。批判する奴は日本人ではないので気にする必要ない。古市とか左翼側が批判してるだけだしね。謎のコメンテーターとか黙れと思うわ。反日界隈の批判の声なんか無視しましょう。最後はこちら。純粋に愛国心的な発言すると袋にしようとする連中、ほんまなんなの。愛国心イコール戦争肯定とか、なるほど国民バカなのかよ。どう考えてもお前らの方が害悪やろ、よそ行けや。
なぜこの真っ当な当たり前の意見がニュースになるの？問題はメディアがその批判者の急先鋒だってことだけどね。これから反日メディアによる陰湿ないじめが始まるぞ。すべてのテレビ局は反日左巻きだから干されるぞ。伊達ちゃん、テレビを干されても応援するよ。伊達氏が干されたらそういうことですね。結論、早田ひな選手の特攻平和会館行きたい発言を受けてか、現在治安特攻平和会館を訪れる来館者が急増し、通常の1000人程度に対して3000人を超す日もあるようで、来館者は家族連れや若者が目立っているとのこと。もしかして反日勢はこの動きを恐れていたのかもしれませんね。多くの家族連れや若者が特攻平和会館を訪れ、特攻隊の歴史を学び愛国心に目覚めることを恐れているからこそ、マスコミが中間と一緒になって早田選手の発言を問題視していたのかもしれません。とにかく伊達氏や早田選手の考えこそが日本人としての真っ当な感覚です。そんな感覚をいつまでも守っていかねばなりません。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。